超人です。海賊無双4やっていきます。よろしくお願いします。さあ今日はダウンロードコンテンツ第6弾のキャラクター、ロジャー、ガープ、レイリー、この3人の隠された技をやっていきたいと思います。まずはロジャーからいきますね。俺は死なねえぜ。それでは結論から言います。この3キャラはアピールをすることによって、ある能力が追加発動します。まず、ロジャーですけども、攻撃力が20秒間上がります。これはね、何回でも発動しますね。20秒間終わって攻撃力が元に戻る。その時にまたアピールを入れると、さらに20秒間、攻撃力を上げることができます。攻撃力が20秒間終わりましたね。アピールをします。また上がります。これかなり使えますね。それでは次、ガープですね。ガープはアピールをすることによって、たまに寝ます。寝るんですよ。で、この寝てる間は、完全に無防備にはなるんですけども、起きた時に HP を回復します。で、この HP 回復が、多分ランダムだと思います。大体は、20% ぐらいの回復になるんですけども、たまに 50% とか回復しますので、かなり使えるスキルですね。何度でも寝れるので、これはいい。で、公式の生放送の時に、覇気が溜まることもあるっていう風に言われたんですけども、一度もね、覇気溜まったことはない。うん、もしかすると、寝る以外に、このコキコキってするときあるじゃないですか。これで、覇気が若干溜まっていくのかもしれません。うん。もう覇気をまとったことは一度もないですね。まあ、この、寝て HP を回復するっていうのが、メインの能力だとは思います。これ、本当に強いです。それでは最後、レイリーですね。レイリーはアピールをすると、たまにお酒を飲みます。メガネをあげるじゃなくて、これ、お酒を飲むんですよ。このお酒を飲むときに、アピールボタンを、押しっぱなしにしてください。そうすると、飲み干します。攻撃力が60秒間上がります。この60秒間っていうのが、かなりでかいですよね。ただし、これ、一度きりです。発動できるのは一度きりですね。なので、ここぞという時に発動して特攻してください。これもめちゃくちゃ強いです。はい、ということで今日はダウンロードコンテンツ第6弾のキャラクター、ロジャー、ガープ、レイリーの隠された技をやっていきました。3人ともアピールをすることによっていろんな効果を発揮します。ロジャーは攻撃力アップ。で、ガープが回復と、覇気を貯めるもあるのかな。で、レイリーも攻撃力をアップすることができます。ぜひ使ってみてください。ということで、またやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。